はい、余部鉄橋にやってきました。昔の橋脚跡です。以前来た時はまだこの新しい橋ができてなくて、昔の橋脚の上を列車が走ってました。上に参ります。ドアが閉まります。それではエレベーターに乗って上へ上がっていきたいと思います。2階です。これが昔の鉄橋の線路跡です。こちらが現在の新しい線路です。
はい、下りは歩いて降りたいと思います。ジンバルを使って歩いてます。ブルッとなってますでしょうか。道の駅山で右です。はい、下まで降りてきました。